こんにちは。はじめまして。私はモシューです。バングラデシュの中に住んでいます。趣味は読書です。好きな食べ物は魚です。私は会社員で、私はバングラデシュ会社のプロダクトマネージャーで、この会社は IT の会社です。社員は規約にで、ソフトウェア開発とアプリケーション制作をしています。セルスをして20人で、この会社の特徴は生産技術を特殊開発することのみんな中外です。私の願いは、日本の国際会社にプロダクトマネージャーとして仕事のすることです。よろしくお願いします。ご清聴ありがとうございます。